どうも、おはようございます。今回はお知らせなんです。サクッと参りたいと思います。ということで、ポスターご覧ください。このポスターがね、ちょっとまあ見えにくいと思うんですけど、これ、イオンに入ってるあのミライア書店さんっていう、まあ、みんなのね、もし近隣にイオンがあれば、多分一度は行ったことあると思う。ミライア書店さんとか、あとアシーネさんっていう本屋さんがあるんですけど、そちらでね、このポスターが貼られるようになります。あるキャンペーンが始まるっていうんでね、あのポスター貼られるんですけど、でこれ何かっていうと、みんなの教科書をちょっと見てほしいんですが、競輪館っていう教科書会社さんがあります。でその競輪館さんの参考書を作ってる新興出版社競輪館っていう会社があるんですけど、そちらと今回コラボさせて、コラボというかね、ちょっと一緒にやらせてもらうことになりまして、小学生の国語、算数、理科、社会、この4科目分の教科書準拠の参考書をパックで買った方には、なぜか私のね、消しゴムを作っていただきまして、あの消しゴムがつきますよっていうキャンペーンが始まります。それがこれね、ほらこれ実は自分が出してるラインスタンプのねデザインを使わせてもらってて、ほらちょっと違うのがあって、これがつきますと。ちなみに教科書準拠のワークの特徴なんですけど、ワーク、問題集に教科書の対応ページ書いてくれてます。だから例えばここのページ勉強しようと思ってもなんかわからんなと思ったら、教科書のここのページのね、そこでまあ内容を確認してからやったりすることもできますし、教科書メインで勉強されている方は、よし今日このページやったからここの問題集やろうって、探すやるところが見つけやすいんですよね。そうやって教科書と丸々対応してる、連動してる問題集になるので、そういった意味で教科書の勉強効率を上げてくれる、そういったアイテムになります。正直なところ、今またコロナの感染者がどんどん増えている状況なので、小学生の皆さんもまた学校に行けなくって、自宅学習、自分で勉強しなきゃいけないっていう状況が起こるのはゼロじゃないと思うんです、可能性としては。その時に自分自身で勉強するにもそうだし、親御さんがお子さんの勉強を教えるのもそうですけども、教科書だけじゃなくて、それに直結してる問題集をセットでやることで、かなり勉強はやりやすくなると個人的には思っています。なので、まあそのために購入してくださいっていうわけではないんですけれど、ぜひ教科書準拠の参考書っていう選択肢があるっていうのを皆さんに覚えていただいて、で選ぶ一つの選択肢に入れていただけたら嬉しいです。ということで、今回はこんなお知らせでございました。ここまでご視聴いただきありがとうございました。